き相手の近くに入れなかったり、例えば相手の圧が強すぎて中に入り込めない、そんな時にこう勢いよく入り込める技です。こっちは蹴りがないで、こっちは片足ずっと上げてるんです。で、途中で疲れてスイッチするのはある。でも両足ついちゃうのはダメ。それに対して突きを決めに来てください。でちょっと、やってみましょう。で蹴りの方は片足上げて準備して、はい、いきます。今ナイス上段です。蹴りの人は突きを決められないように、今みたいにストッピングしてもいいし、で来る瞬間裏回し狙ってもいいし、で来たら途中変えて、でちょっと横にさばいて蹴りみたいな。で実際に試合とかでもこういう場面あるよ。例えば自分が負けてて追いかける展開が時で相手が下がってって、よくコーナーとかでこう足上げられたりするでしょ。蹴りが特にさ、蹴りが相手得意な選手だったら結構こう足上げて牽制してくる。そういう相手にも次で決めていけるようにしてほしいんで、こういう練習をやります。